8.6センチ、体が1ですね。右側にあります。ウエストを測っていきます。ウエストは 26.4 センチ、太ももよく動いてるね。元気だね。足の付け根から膝段まで 6.3 センチ、だいたい今日2キロぐらい。2 quilos, hein, mano? お水ですね、しっかりと、あります。太ももと太もも。女の子ですね。ちょっと今日は見せづらいけど、ここに割れ目が出た女の子ですね。お尻、これ膀胱、おしっこが溜まってます。おしっこ下手かな。お腹周り、ウエストのところに行くと、胃袋ですね。ちゃんとお水をしっかり飲んでいます。心臓の音をね、聞いていきますね。Coração, para beber bastante água, viu, mano? 144回ですね。心臓も1、2、3、4つですね。しっかりと動いています。心臓周辺のですね。はい。赤ちゃんのお顔をね、見ていきますね。お顔見えるかな。壁に近いな。動いてる。いやいやって動いてる。大丈夫？ dá pra ver. 初めてが見える。あ、本当？でもこれ削れてる。壁に近いからちょっと見づらいけど見えてる方。お目目、お鼻、お口ですね。もうちょっと違うとこから見るとどうだろう。ちょっと待ってね。ごめんね。綺麗に映らないね。ごめんね、あんまり綺麗に映らないんだけど、壁に近いからね。なんとなくだね。ちょっとしかわからないけど、お目目、お鼻、お口ですね。Como é que fala pra não surpresa? Ai. Goku. 向こう向いちゃった。あんまり映らないね。これくらいかな。ごめんなさい。なんとなくだね。